路上で喫煙するバカな奴らを許さない。ヤニ撲滅戦士キュアユイピご飯粒を残して食べる人が許せない。キュアオカリナ。嘘だろ。傘を横にして持つやつが許せない。危ないし。キュア鈴木。ご飯のお供にいかがでしょうか。おかずクラブでーす。イエーイ。大丈夫？キュア使っちゃってるけど。何が？訴えられない？え？てか、みんなのもんじゃん。だし、全員同じキュアだと思わなくて。ごめん。ごめん。プリティマキとかさ、わかんないけど、なんかその、ハンサム鈴木とかさ、わかんないけど。キュア、ごめん。何人も思いつかなかった、ごめん。まあいろいろあって、でもすごいみんなが普段何に怒りを感じてるかっていうのが再確認できて、すごいいい時間だったなって思ってる。ほんとほんと性格が出てた、ちゃんと。ね、確かに。ご飯粒一粒でも残すやつはやっぱ許せないでしょ。やっぱご飯残す人よりもご飯粒残してる人が嫌だなって思っちゃって。なるほどなるほど。食べれんじゃんって思っちゃう。育ち出てんなって思っちゃう、私。鈴木さんは？わかる。その傘を傘さ、こう、分かるよ、ね、駅とか危ない階段の時とかね。あの人たちってさ、何なんだろうね、感覚ないのかな、うん、後ろに誰か立ってるって思えないんだろうね。そう、想像力がね、欠落してる、欠けてると。ええ、結構メッセージ性の強い始まりだね。そうだね。私はタバコのやつらが許せない。マジで許せない。こんなこと言うのなんだけど、工事現場の人多すぎる。工事現場の人が休憩中にその辺で吸ってるの多すぎる。その度に私スクショ撮って会社に電話してやろうかなって毎回思っちゃう。あら、写真撮ってシャッて、まあ、吸える場所がね、お宅のところすごい減ってるっていうのも多分、うん、いやそれは言い訳です。そこに行ってくださいって話ですしね。アイコスもひどい。アイコスも無法地帯、はい、アイコスだったらいいだろうって思ってるバカが多すぎる。紙タバコより立ち悪いんじゃないかなって思うことが多々ある。もうこれで一本取る。その今日確かに最近の腹立っていること、コメント振り返り取ろうと思ったけど、確かにちょっとなんか序章にしちゃう熱量が多いな。振り返りいけるかなと思って。いけない、許せなくてさ、いけない熱量だった。本当に許せないの。くっせーって、うん、ヤニくせー、タバコくせーって思うと、基本前歩いてるやつが歩きタバコよ。うん、マジでムカついてブリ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 歩いてってさ、キッみたいな。そいつよりさ、風上に立ってさ、本当に許せない。でも歩きタバコする人ってポイ捨てもするから、より立ちがちょっと悪いよね、うん、持ってる人はさ、結構ちゃんとマナー守って吸うじゃない、うん、1個のマナー守る人ってさ。いや、おかげさ、うん、思うじゃん、うん、思うじゃん、うん、私も思ってたの。そんなことないのよ。うん、歩きタバコしてそれに捨ててるとかいるのよ。あ、本当。そう、いるの。あ、ポイ捨てはしない派なんだ。そう、ポイ捨てはしないんだけど、だから何を思ったのか、そう、変な道徳はあんのよ、うん、そうじゃなくて、まず吸っちゃダメだし、そのまあそれに捨てるのは当たり前だけど、それを持って歩いてってポイ捨てしないからいいでしょってやつらがいるの、本当に。ほかちゃん、私もね、見たときはね、衝撃だった。こんなことあるんかいって。どっちも悪くあれよ、だったらっていう、その、中途半端によって思って。いや、でも、捨てるの嫌だよ、ゴミ。いや、許せないよね。どうしたら、やつらは、ちゃんと、灰皿に捨てるんだ。あ、それも私、路上で飲んだ後に、ゴミ捨てない人たちも嫌だ。そうだね。なんで缶置いておくの？本当にね。あるじゃん、ゴミ箱。誰かが片付けるって思ってんだよ。ほんとバカ。路上でね、酒飲むやつにろくな人間なんていないんだから。いるわけない。持って帰ってほしい。せめてね。うん、本当にさ。いや、花見とかさ、みんなで集まって童貞でとかだったらさ、100歩譲ってわかるわけ。なんか。100歩も譲っなきゃいけない。100歩譲ってわかるわけ。そう。でも、もう、わけのわかんないさ、なんか、生垣とかに座って飲んでるさ、そのわかる、なんか、うん、そのもう、路上でさ、うん、なのって思っちゃうの、私は。迷惑かけなきゃいいよ。
迷惑かけなきゃまだ100歩譲って許せるけど、はあ、もうさゴミ捨てるでしょ、うん、あとなんか変に管巻くでしょ、うん、あと朝履いてんだよねそういう人たちって、うん、それもある、ね、道端で朝さ、土曜か日曜の朝ってさ、もう朝早い仕事とかあるじゃん、うん、外出るとさ、もうまあ街の人たちが掃除してるの、うん、この人たちにどんだけ迷惑かけてんだよ、ゲボ吐きやがってって、うん、やっぱおも関係ないじゃん、その人たち、だってただその地域に住んでるってだけでさ、うん、こんなわけのわかんないさ、奴らのもうしょうもないゲボを片付けさせられてさ、腹立つでしょ、本当にね、やるせない気持ちだよ朝から、うん、はあ、思わない、そんな激しいわね、ごめん、もう許せなくて許せなすぎちゃって、はあ、もうひどい、じいちゃんばあちゃん、じいさんね、ほんと立ち悪いよ、じいさん、じいさんも、じいさんもスパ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 よ、うん、本当に、まあ、そのルールが分かんないんだと思う、まずそうなかった時代の人だから、ね、そうだね、アイコスな、あとアイコス連中な、うん、アイコスもひどいな。アイコスのやつだって嗅覚ないか、多分。アイコスって言ったらダメだね。ごめん、電子タバコだね。ごめんなさい。ごめんなさい、一括りにしちゃって。電子タバコって言わなきゃダメだっけ。確かに。電子タバコだったら OK っていう謎ルールあるよね、でも。うん、その電子タバコの人たちは自分たちの匂いに気づいてない。うん、自分たちは紙タバコと匂いと全然違うからいいだろうって思いがち。でもめっちゃ臭いから。わかる。あ、まったるい、もう。どっちもどっちもそれぞれ違ってどっちも最悪って感じ、うん、ごめんね、すっごい腹立っちゃう。いやまだ紙タバコの人たちの方がここは吸っちゃいけない場所だってまだわきまえてるなって思うことがある、うん、だってあの人たちはだって吸える場所が減ってくのをさ本当に怯えてるじゃない。だからちゃんとルールを守ってる人が多い気がするんだよね。吸えるところに行ってちゃんと吸ってるイメージが、吸えるところまで行って吸えるところの外側で吸ってるやつ多いよな。 あ、それはね、渋谷のね、新大阪もやばかったで、うん、この間駅も雨降ってるからって基本屋外だからさ、わかる、雨だったからさ、もうタバコ吸うところが全部雨だから、うん、もうそこから出て屋根のあるところで外で吸っちゃってるわけ、うん、かついたね、うん、なんか自分たちで首絞めちゃってんじゃないかなと思っちゃう、ね、なるほどね、自分たちのマナーが悪すぎてってことね、うん、本当に嫌なことがあって最近、うん、そう、まああってね、そのアイコスでね、うん、アイコスっていうか、まあ、ごめんなさい、電子タバコ、うん、電子タバコの人たちのマナーがひどすぎて、それは何、ダメだっつってんのに、まあちょっとね、あってね、詳しくは言えないんだけどそう、うん、何にもしてないんだよ、うちら、うん、ただ生きてるだけ、ただ真面目に生きてるだけ、コツコツと、なんでそれをさ、あの人たちに灰を汚されなきゃいけないわけ、何もしてないんだよ、ルール守れよ、本当に罰金取ってほしい、マジ500万とか。人より税金払ってるからという気持ちがあるんだよね。人より税金払ってるって言うけど、そんな人それぞれじゃない、うん、めちゃくちゃ所得がある人の方が税金払ってるでしょ。で、そのタバコを。いや、タバコ税なんてそんな知らないよ、うん。知らないよ、そんなこと言って。うちらだって経済回していろんなもの買ったりさ、うん、所得でさ、頑張ってさ、働いてさ、その分税金取られてるわけじゃん。うん、そんなさ、その人たちの税金と比べたときにどっちがって言ったらさ、そんなわかんなくない、うん、トータルで見てとか言われたってさ、そう、わかんないよね。人より金払ってるからいいから。一人金払ってるって、その分いい思いしてんでしょ、うん、だったら当たり前じゃん、払えよって感じごめんね、口悪くて、それくらい許せない、これルールを守れ、これ大丈夫、結構強めのこと言ってるけど、ルールを守ってほしい、まあいいんじゃない、でもルールを守ってない人に対して、そう、私は別にルールを守ってる人に対しては別に何も思ってない、うん、ルールを守ってない人たちが多すぎる、うんうん、ルールを守ってない人たちに対して本当に腹が立ってます、うん、ケツにつけようか、どういうこと、もしくはどうしよう、本当はだから、うん、コメント振り返りをね、そうやろうと思ってたの、撮ろうと思ってました、ね、うん、あれ結局撮るの、何なの、どっちなのいや、そのままこの話が続いてるから、いや、そっちの方にシフトするんじゃなかったの、違うのか、いやいや、シフトしていいよ、シフトする感じじゃなかったっけ、うん、もうしだよね、もうしたんだと思ってた、うん、特に、うん、じゃあだから好きに喋ってた、うん、他の許せないことある許せないことある、街中でも何でもいいよ、あとそうね、あの電車降りるときにスマホ見ながら降りる人、あー分からん、もう、そこはちょっとそこはやめてほしいなって思っちゃう、そ降りる瞬間乗る瞬間だけはやめてほしいなっていう、気づいてないことが多いから、ホーム歩く時とかもね、うん、まあ危ないっていうか、危ないし遅いし、うん、階段もなんか見ながらね、うん、降りて遅いし、危ないし、危ないから時はやだなって思っちゃう、わかる、分かるよ、やだなって思っちゃう、あと人が出るのに入り口塞いでる人、うん、
頼むから。その、入り口の端のここの部分にいたいのはわかるけど。一回全員出る、こんだけの人数がここの駅で降りる。頼む、降りてくれ。一番内側取ればそこからまたすぐ戻れるから。一回出てくれ。あの窓のね、端を絶対キープしたいんだろうね。一回降りちゃうと、まあ誰か別の人がそこに来るから。頼む。降りてくれってもう。あと無言で押してくる人。すいませんって言えばさ、スッてどけたりとかするじゃん。私はすいませんって言いながら降りるんだけど。それを無言で、うわって押してくるおじさんと女の人。やばかったね、マジで。こんな無言で、しかもその、電車もさ、入り口付近が激混みで、ここの6人席、7、8人席がさ、ここら辺で立ってる人が意外と少ない時とかってあるじゃん。詰めて立ちにくいからな、そこね。詰めて真ん中に。その、あなたがここに立ってることで、ここのスペース、詰めれるんですけど。頼むから取ってくれ。それもすごい嫌だ。マナー違反ではないのか、でもこれはね。厳格なマナーではないもんね、こればっかりはね。あと電車の中で床に座ってる子がいて、それはちょっとやめてほしいなっていう。何歳？大人というか、まあ、20歳前後だと思うけど。大人で座ってたの？体調悪いとかじゃなくて。あ、いや違う、元気に喋ってたし、 TikTok 撮ってたし。もう車内で TikTok もやめてもうやめて。やばいじゃん、何個その人犯してんの、マナー違反。生きてひどいね、うん、TikTok 撮る、うん、電車座り込む。でも外国の子供も TikTok 撮ってた。あ、なんかポテト食べながら交代交代踊りながら電車の中はやめてくれってい う, いや、海外の人めっちゃ最近やっぱ多くなってきて、うん、渋谷駅とかも半端ないじゃん、新宿もそうだけど、うん、いや別にさ、もうしょうがないんだよ、海外の人がさ、ルールとか分かんないの、ルールっていうか、まあね、こういうのはちょっと日本ではあんま良くないと思われてるよっていうのを分かるのは難しいとは思うんだけど、この例えば改札、うん、分かんないんだろうね、改札の入り方とかが。改札の前を塞ぐ、しかも大抵横に集団で、うん、リュック背負って、あとこのガラガラ持って、うん、通れません急いでるんですけどとか、分かるでしょ。あとみんなが新宿の駅なんだけど、うん、みんながこれくらいのもう細いさところで、うん、こっち側から来る人、こっち側から来る人のど真ん中で道を探してる、うんうん、この流れをこの流れで、あ、わかります、うん、すごい。だからもう、いや、しょうがないんだけどね、ちょっと行ったところの開けたところで見てくれたらいいのになとか思っちゃうよね。外国人じゃない人でも改札出てすぐ立ち止まる人じゃん、うん、あ、いるね。なんなの、あと電車降りてすぐとかね。そう、いるね。みんな降りてるから、しょうがないんだけどね。しょうがないっていうか危ないよね、それも。あと電車でさ、降りる準備早い人、うん、もう新宿とかだったらさ、みんな降りるじゃん、うん、で混んでて降りる準備早くしてドア側行きたい気持ちは分かるけど、はいはいはい、次新宿なのに、でみんな降りるのにすごい早く立ってさ、窓も混んでんのに押しのけて窓側、ああそういう人がいるんだ。劣ったことないよ、そういう人いるんだ。いやでも分かる、あの早く乗り換えて電車、座れる電車に走りたいとかいう人とかもいるしね。降りれないことを心配してなのか、ああ、あまりにも多すぎてみんな降りるからって思うね、それは。いや、それは分かるかも。あ、でもそっか、混んでる電車を車両から車両にずっと移動してる人、うん、ちょっと待ってよ、こんな混んでんのにズンズン来てるけど嘘でしょ、うん、やっぱ通るんかい。でまた止まるかなと思ったら次の車両に突入、うん、先頭車両空いてるからね、そこに行きたいんだろうね。そういうこと？うん、多分そうだと思う。私は乗り換えかなと思ったんだよね。あ、駅によってさ、めちゃくちゃ端が乗り換えのとこあるじゃん。遅くね、来ちゃって、うん、ギリギリに乗った人は本当はここで乗りたいんだけど、うん、車両の中で移動してんのかなって思ってたけど、うん、でも確かにそれもあるかもね。空いてる車両にとにかく探しに行ってる。私がやっぱりなんか椅子を探し求めてた頃はやっぱ移動してたから、あ、やっぱそのめちゃくちゃ怖いた、いた、近くにいた。いや、やっぱえ、どういう心境なの、嬉しい、インタビューできて、どういう心境なんですか、あれは。いや、やっぱ座れるところに行きたいなと思ってたから。
もともと入ったところで座れると思ったら座れなかったから座れる椅子を探すために出たってことで、そうそうそう、と車両どんだけ混んでても、どんだけ混んでてとか邪魔はあんまないけど、さすがにちょっと動けるぐらいの感じだったら、あいるよね、そういう人もね。やっぱ椅子を求めてた頃はね、今はもう椅子探しの旅からもう脱出したからやらなくなったけど、あんただったんだね、ああやって椅子を探して、探してたよ、探し求めびと。やっぱ出ちゃうとさ入るの大変だからさ、危ないもんね、なんかなんかあった時ね、乗り遅れちゃったりとか、なんか下手したら車両返した。そうなんだ、君だったんだね。先頭車両空いてんのよ。すげえ移動してくる人ね、ズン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 、いるよね、いるよね、いっぱいいるよね、いろんな、あのあと電車の中で待ち合わせしてる時とか、そんなの昔懐かしいな、そんなこともあったかもな、少ないけど学生時代あったかもな、そうだよな、電車はもういくらでも出てくると思う、そうだよね、リュックとか毎日使うものだしね、あリュックね、下ろさない、足組んでる、う足組んでる、わかる、そうなんだよね。この間も辛かったよ、私ほらおかちゃんが立って私のこと見ててさ、私が一番端の席でさ、ここのさ、あのここが入り口でさ、わかる、ここのガラス付きの方の普通にもうとここに立った女の人がもう挑発でさ、でその髪の毛が耳の中入ってきて、イエーッ、本当に嫌で、でちょっと腕でこうやって押したりしてさとか言ってこうってやるんだけど、基本もたれかかってさ、こうやってなんかスマホに夢中、リュックのかゆい、あ、リュックね、猫この顔のそばまで来ちゃう、なんで想像できないんだろうね、あの背中側に人がいるって、そうだよね、なんかさ、しょっててもさ、毎日しょっててもさ、面積は変わんないんだから一緒だっていう人はいるんだけど、うん、そんなことないよ、うん、後ろって結構人って気づかないから、うん、目に見える範囲とやっぱ後ろって視覚だから、それでぶつかるぶつからないってやっぱ変わってくるからね、うん、って思っちゃう、うん、あと前にした方が快適だよね、あの近づかないで進むじゃん、前が、うん、人とさ、あーなるほど、顔がここが開くからリュック分、確かに背中は別に人とぶつかる、そうかも、そうそうそう、あと今って結構まあ危ない、その勝手にさ、うん、お財布とか入れてたらさ、一番端のところでシャッて開けられたりしそうで怖くて、前にしようって、うん、エレベーターとか私も常に後ろ見てるし、取らないでしょうねって。防犯意識がしっかりしてる、外国の人しょうがないんだけどね、なんか多かったりするのよね、なんか最近もあったんだよな、なんだっけな、すごいちょっともういかがなものかって思ったやつ忘れちゃったんだけどね、うん、ハト以来じゃない、こんな怒ってんの、確かにハト以来かも、でもタバコに関してはずっとユーピーは嫌だなって、うん、怒ってるから、うん、表にこんなに出して怒ってるのは久々に見たかも、そうなんだよね、ルール守らない人が多すぎて、うん、守ってくれたら別にもういいんだよ、何も言わないよ、なんで守れないんだよ、はあ、許せないことしかないね、世の中はさ、そうやって生きていくしかないんだけどさ、なんか他にありますか、うん、許せねえなって出来事、許せねえなか、ああ許せねえなって出来事だ、でもやっぱ飲んだ缶を捨てないが一番嫌かな、飲んだ缶捨てない人多いよね、多い、ペットボトルもじゃない、そうなの、中に水とかさジュースとかなんか中途半端にコーヒーのもコーヒーもね、うん、残った状態で、うん、それをペットボトル捨てるとこに捨ててんの、うん、飲めないならもうさって思っちゃう、捨ててよちゃんと、あとリサイクルボックスって書いてんのに捨てる人とか、うん、何なんだろうって思っちゃう、もう自分たちは関係ないと思ってんだろうね、そんなことしたって別にいいじゃん、いやじゃなくてゴミ箱だと思ってんの、見てないから、うん、いやだから自分たちには関係ないから、もう別に俺たちはそんなことしてるってもう別にいいだろうっていう、もうなんかそういう気持ちじゃないの、違うの、リサイクルボックス気づかずに捨ててるってこと、捨ててるっていう人もいるというか、リサイクルボックスだけど別にいいやって思ってる感じではないの、いや多分ゴミ箱だと思ってるんだと思う、普通に見てないってことか、じゃあちゃんと多分そう、ゴミ箱としてしか認識してないというか、それはもう勘違いじゃない、若干で、うん、そうか、勘で、まあ、分かっててやってる人はもう、そうそう、分かってるやってる人に対して私はそうおかしいな、それはちょっとっていう、いやひどいよ、多すぎるよ、いろんなことが、うん、と自転車ね、やっぱ歩行者のとこの、うん、もう怖いんだよね、
私結構最近ずっと歩いてるから思うけど、うん、もう歩行者が歩く専用のところでさ、ちょっと横向いた瞬間ここチャリが通ってくのめっちゃ多くて、まあ、しょうがないんだけど、一応車道走るっていうルール、まあね、一応あるじゃない、うん、まあでもそれもまあ狭いからしょうがないと思うんだけど、うん、せめて通るときはチャリンチャリンって鳴らしてくれよと思うの。チャリンチャリンもね、鳴らせないのね。あれダメなんだっけ。そう、人をどかしていけないんだっけ。人をどかすためにはね、鳴らせない。あれどかすんじゃなくて通りますよのチャリンじゃないの、あれって。そうそう、だから角曲がる前に鳴らすとか。かわいい本当はね。なるほどね、安全だね、 そっちの方が。確かに、あ、来たチャリって思うもんね。でも私鳴らされるの腹立つなって思ってた。違う、鳴らし方によるよ。私が乗ってた時は風鈴みたいに鳴らしたよ、テリンって。だからもっとさ、ドイツだっけ、なんか自転車専用道路みたいなのもっと全部に広めにね、作ってあれば、こんなね、みんなが困るようなことはないのかなと思うよね。僕は割と自転車乗るんで。ああ、そっか。で、僕は極力車道走るけど、うん、もう車道にめっちゃ車止まってたり。いや、そうなんだよね。ああ、なるほどね。そう、走りにくいのよ。なるほどね。止まってる上に横結構ビュンビン行くと、うんうん、怖いね。結構怖い、危ない。だからまあ確認しながらその車道を行くけど、うん、どうしてもしょうがなく歩道を行かないといけないと、うん、時とかは結構ある。なるほどなるほど、うんうん、だからそのね、整備をちゃんとしてくれたらなっていうのは。いや、難しい。あとタクシーとかさ、バスもあるしさ、うんうん、だからそこが自転車走るところだから、うん、確かにそう思うとよくできてないね、うん、互いに邪魔だと思ってるからね。タクシーの運転手も多分自転車邪魔だと思ってるし、ね、自転車もタクシー邪魔だなと思ってるから。タクシー乗ってる時確かに思うわ、ビュンビュンチャリ来ると、うん、大丈夫かなこの自転車の人たちって、やっぱ、うん、危なくないのかなって思うわ。互いに邪魔だと思ってる。なるほど、ね、そこの場所を使うから。なるほど。なんともね、もっとね、難しいけど、こう道路が変わっていくしかない感じあるよね。そう、道が狭いから、ね、もう誰かっていうより、うん、道路だね。難しい。とんでもないお金かかりそう、それを変えていくって。家とか潰さなきゃいけないのに、広げるには、拡張するには。だいぶ実現性のない話なんだろうな。全部の道ってなるとむずい。難しすぎる。転売屋。あ、転売屋。はい、はい、火ついた。あ、はい、火ついました。転売屋マジで、はい、怒ってます。言ってやって。本当に言ってやんな。何が嫌だったの？言ってやんな。いや、もう全部嫌。ね、全部嫌だよね。だって欲しいものが買えないんだもん。そうだ。ちゃんと言って。欲しくないやつがたくさん買って、別サイトで売って、ポロ儲けしてんだぞ。うん、腹が立つ。腹が立つ。でもさ、本当にこんなこと言うのはあれだけどさ、うん、もうすべてのものって転売される前提で考えた方がいいと思うんだよね、売る側が。あ、たくさん作る。いや、たくさん作る。そう、たくさん作るもそうだし、受注販売にするとか、まあ難しいんだろうね、うん、なんかできないってことは。あとお一人様一個でも、お一人様一個にしても動員がすごいらしいんだよ、その人が雇った人たちが、はいはいはい、ぐわーって並ぶみたいで、なんか難しいんだろうね。すごい嫌だ。完全に楽すのはね、すごい嫌だ。買わないが一番いいんだけどね、そんなサイトで売っててもっていう。欲しい人がね、買えないの、うん、本当に。そうだよね、その日に完売とかさ。確かにね、もうちょっとしんどい。うん、そうだな。もう行けないかったりとかさ、チケット制だったりもするけどさ、補充も難しいと思うんだけど、すごい嫌だ転売屋。本当もう細かい嫌なことが起こればいいのにと思っちゃう、そういう人たちには。いや、細かい。全部逆向けとか。いや、もうそんな。本当は指爆発しろと思ってるよ、そのこと考えた瞬間に。指をね、うん、爆発ね。もし今ないと思うけど、うん、カズクラブのね、今度イベントのグッズが、はい、転売されてました。まあそんな高くなるか分かんないけど、どうする、見つけたら。見つけたらまずメールします。はい、メルカリだとして、はじめましてって、おかずクラブゆいぴーですって本人、何故これをこの値段で販売されてるんでしょうか、回答願いますってなるほどね、はい、そして何の返答もなく売り続けてた時には、本当に申し訳ございません、おかずクラブチャンネルのみんな力を貸してキュアユイってことでキュアユイピーってことで、うん、X もしくは動画で投げかけてバンしてもらうような働きかけをしてしまうかも。でもそれは違法だったとしたらやばいなと思うけど、うん、自分がやってることはね、うん、分かんない、グレー、
逃がしませんよってことね。逃がしませんって感じ。買っちゃう人がいるかもしれないから、うん、そんなことしなくたって売れ残ってるよって、うん、安心してってまた作るよって。そう、そのために時間かかっても手に入るから絶対に、うん、ね。でもその時に欲しい、その場所で撮りたいとかなっちゃうと、結局転売から買っちゃうとかいう人もいるのかもしれないね。そう、欲しい気持ちってさ、持続しなくてさ、うん、私はもう絶対買わないって決めてるけど、そういう行く手間とかいろいろ考えたら、もう転売で買っちゃった方がマシっていう人もいるじゃん、きっとさ、腹が立ってしょうがないけれども、在庫抱えて苦しめとすら思うし、在庫になっちゃう子たちもかわいそうだし、すごい嫌だ転売屋、本当に嫌。そういう職業だよね。でももうなんかもはやすごい職業だよね。職業ってね、言いたくないよね。確かに、そんな奴らの。確かにな、税金も払ってないでしょ、うん、きっと。あ、そっか、そうだよ、払ってないのか。払ってないよ絶対そんな奴ら。そうか、だって人が欲しいものを奪い取って売ってるんだから高値で。払いと、あの人たち何も、そいつらがそんな正義なんかあるわけないんだよ。なんてこったい。欲しい人たちから欲しくもないものを奪い取ってるの。なんでやっぱさ、母数が多いからか、転売屋って手に入れるよねマジで、まあ、どんだけさ自分たちが頑張って抽選応募したりとかしてもさ、当たんないよね。当たんない、分母がでかすぎんだよ向こう。数でやってんだと思う、うん、数と、あとやっぱプロだよね、先着順とか早いもんね、やっぱ、うん、先着順でスマホでやってたら買えるわけないもんね、パソコンじゃないとね、やっぱね。もうとんでもない。昔って電話とかじゃなかった、なんかチケット買うのもさ、やったことない、電話だったよね、何時になった瞬間なんか電話かかったらチケット取れたみたいな、なんかあったよね昔って。電話制だったよね、なんかそう、何台も用意してピポパパパパって、もうなんか記憶させといてすぐ、なんかあったよねそういうの、ね、そのすごい人たちはそういう何台もその業者っていうか、電話を置いてそれボタンを押して繋がったところでチケットとか言ってやってたよね多分、そんな感じの時代あったよな。今思えばそれも先駆けだったのか。確かにね、すごい嫌だ転売屋、本当に嫌だ。ちゃんと使うのにな私たちは。でもなんかすごい欲しいコントローラーがあって、まあ、手に入ったんだけど結局、うんうん、その30周年記念のプレイステーションのさ、あのコントローラーをあの応募片っ端からしてたんだけど、うん、まあ、どれも全部外れてんだよ、うん、連絡来ないから。だけどたまたま見たサイトで予約注文してて、そんなことあんのと思って、で注文して、今度多分届くんだけどちゃんと、すごい転売屋からやっぱ買おうかなって一瞬揺らぐ自分もいたのよちょっと、うん、1万1000円くらいのものなのに、うん、平気で 4,5 万で売ってるわけ、うん、そいつらはさ、うん、でもすごい可愛い、どうして欲しい、いやダメダメ絶対ダメ絶対ダメみたいな。でも結局今 2万円くらいまで下がってたよその人たち、うん、あ下げてたけどね、うん、好きになる前、自分の好きな作品の好きになる前に出たもう手に入らない、あー、公式からは手に入らないやつ、ね、私はさすがにメルカリで買っちゃうけど、うん、それもしょうがねえじゃんって。でもそれってバカ高いお金じゃない、バカ高くはないよ、普通の人が、まあ、ちょっと高いぐらい、うん、なんかそういう理由があったらもう手に入れる方法がないから公式から。でもそれも転売かもね、もしかしたら。そんなこと言ったら全部そうだけど、うん、転売だと思う多分、うん、時間が経っちゃってそこまで値が上げられなくてちょっと上げてたのかもしれない、うん、わかんないけど。でもまあそういう人一応コメント見るけどね。なんて、昔好きでこれやってたんですけど、うん、いやみんな書くよあれ、あれ、あれ転売屋の人とかも平気でそういうこと書くの。そうでしょ、色かぶっちゃったんで売りに出しますとか、何個も友達とかぶっちゃったんで買います、あ、そうだよ、そういうふうに悟られないように一応そういうふうに文書で偽装してる人たちめっちゃいるんだよ。本当ありがとうございますとか書いちゃったよ。いや欲しかったのに好きになったのに。本当分かんない、その人かもしんない、その人かもしれない、本当にちゃんとそういうふうに。でもそういう人たちってさ分かんないけど基本それよりでも上の額で出すよな。でもでもまあ良心的だったんでしょ、うん、まあ、時間が経っててもう売れないっていうのもあってその値段なのかもしれないけど、まあ、そうであってほしいと願おう、そればっかりは。だって岡ちゃん自分でさ、うん、もういらないなっていうかさ、うん、もうこれ売りに出したいなって例えば思ったものがあったとして、うん、それをその値段より高く設定しないでしょ岡ちゃんは。しないね、しないよね多分ね、トントンになるでもないけど、うん、ちょっと利益が出るくらいにするくらいのね多分。難しいですよね。送料だから、あ、そうだね、でもマイナスにならないくらい、ね、
まあでもフリマアプリでもないから、そのなんていうんだろう、まあでもちょっと儲ける前提だもんな、メルカリはな。でも確かに、まあ、なんかね、手数料と送料結構かかるから、そうここそうだよね、定価よりちょっと高くなってる場合は多いみたいな、うん、まだ、そうだな、そういうものを売る場所だしな、メルカリは、うん、そもそも、うん、今どれくらい喋ってる、結構結構まあ30分ぐらい、ごめん熱くなっちゃった、うん、キリがないんでこの辺で終わりにしますか。確かに、はい、すいません、皆さん嫌な気分にさせちゃったかもしれません。確かにこんな怒りに満ちた、すいません。でもたまにはさ、吐き出させてよ。みんなもさ、カメラ、あの、その向こうでさ、画面の向こうですごい深くうなずいてくれてると思う。私たちの気持ち共感してもらえたと思います。皆さんもこれ許せない、あれ許せないっていうのがあったら、ぜひコメント欄にいっぱい入ってってください。ということで、今日はこの辺で終わりたいと思います。さようなら。許さない、守らないやつ最後も最後もルール